教えて、ディアブロ。皆さん、こんにちは。2023年に行われたワールドベースボールクラシック、通称 WBC は日本球界や世界球界からしても大きなものとなっていました。日本が中日ドラゴンズ以外に無敗で勝ち進んだこと、チェコ共和国代表との熱い試合、メキシコ戦でのホームランだったはずのボールが取られたこと、村上宗隆選手の復活からの周東佑京選手のツーベースヒットでの一塁からの帰還、大谷翔平選手とマイク・トラウト選手の対決、最後がダルビッシュ有選手が WBC で優勝した時と同じスライダーで勝負を決めきれたこと、他にも様々なことが起こっていました。日本の優勝が決まった後の大谷翔平選手が帽子とグローブを投げていたことも印象に残っている人もいると思います。その投げた帽子ですが、どうやらアメリカの博物館に寄贈されることが決まったようです。今回は大谷翔平選手の代表帽子の行方について紹介します。大谷翔平選手の帽子がアメリカ野球殿堂博物館に寄贈されることが決まったのは2023年3月22日にだといいます。2023年3月23日の NHK から引用します。野球の WBC ワールドベースボールクラシックで日本の大谷翔平選手が決勝で被っていた帽子などがアメリカ野球殿堂博物館に寄贈されることになりました。ニューヨーク州クーパーズタウンにあるアメリカ野球殿堂博物館には大リーグの歴史に関わる様々な品々が展示されていて、 WBC で大会 MVP 最優秀選手に輝いた大谷選手が優勝を決めた瞬間にグラウンドで高く投げた帽子が寄贈されることになりました。アメリカ野球殿堂によりますと、この他にもアメリカとの決勝で先発登板した今永翔太投手が着用していたユニフォームや、吉田正尚選手が使用したバット、栗山英樹監督の練習着、それに村上宗隆選手のバッティンググローブやヘルメットが寄贈されるということです。大谷選手の関連では、一昨年のオールスターゲームで着用したスパイクや2018年の大リーグ初勝利の際にかぶっていた帽子なども収められていますが、世界の頂点に立った日本代表の品々も新たに加わることになりました。詳細によると、大谷翔平選手だけでなく、アメリカ戦で活躍した今永翔太選手や吉田正尚選手、村上宗隆選手、そして侍ジャパンを率いてきた栗山英樹監督のものも寄贈されているとのことです。アメリカにある博物館であることなので、確かにアメリカ戦で活躍した人たちのものが寄贈されるのはわかるのですが、個人的には周東佑京選手のメキシコ戦での逆転ホームインに使われていたスパイクなども入れてほしいななんて思ったりはしました。とはいえ、事情的になかなか難しいところもあるのでしょう。それはそれとして、こうしてアメリカに日本の野球の歴史が残ることはとても名誉あることであると思います。できればレプリカでいいので、日本にも同じようなものが飾られればいいなとは思うのですが、功績が認められたことでも注目はされているのですが、このことが日本で話題となったのはもう一つ理由があり、それはヤフーニュースのツイッターでの見出しでした。ヤフーニュースがツイッターでこの記事についての見出しが、優勝で大谷投げた帽子米博物館へとなっており、大谷翔平選手が投げた帽子がそのまま博物館まで飛んでいったとネタの方面でも大盛り上がりして話題となりました。実際にどれほどの距離があるかを調べてみると、今回決勝が行われたマイアミにあるローンデポパークからアメリカ野球殿堂博物館まではおよそ 2290km 離れています。この距離を本当に飛ばしたものなら、もはや未確認飛行物体としても確認されていそうです。ちなみに Google のおすすめ経路だと20時間55分かかるそうです。この話題についてネット上では、160キロで投げられた帽子の体が心配、飛びすぎ、すご、博物館、おいおい、あの帽子そんなに飛んでったのかよ、投げた帽子が博物館に行くのは草、投げた帽子が博物館まで届いたのかと思った、あの帽子とは思えない勢いでぶん投げられてたあの子、もはや神みたいな扱いなの、おもろい、博物館ってすげえです大谷さん、いや何キロ飛ぶねん W、 大谷の帽子飛びすぎだろ、陸で博物館まで飛んでったのかと、っての読んで意味理解してからクソ笑ってる。博物館まで飛んだんですか、これ博物館まで飛んでったみたいになってておもろすぎる。大谷の帽子が米博物館まで飛んだなら、佐々木朗希が投げた帽子は 170km 深くの地に埋まってるってこと、そのまま飛んでったの。 WBC 最後の一球はこっちでしたね。はあ、
博物館まで飛んでったのかすごいな。小さい時に流行ったアルプス1万尺の替え歌が脳裏によぎった疲れてるのかもしれないな。大谷さん玉もだけど、投げるもの全部が速い。もう大谷ザウルスや。佐々木朗希の帽子は地中へ。この帽子まだ飛んでるらしいよ。このタイトルだけ見ると投げた帽子が米博物館まで飛んでいったみたい。他にもいろいろ選手のものが博物館行きになって、なんだか身ぐるみ剥がされた感じもしますわ。WW。瞬間的に地球を一周してきたあの帽子か。仕事が早くていいな。これを見にアメリカ行く人も多そう。何十年後とかでもあの伝説の優勝シーンがこちらと言われ語り継がれるのか。実はこれはレプリカで大谷翔平が投げたやつはまだ飛んでたりして。確かにすごい勢いで画面から消えてったけど、まさかアメリカの博物館に行くとは。本場アメリカ野球の神玉超えちゃってるからな。周東のスパイクもありだと思う。博物館まで飛んじゃった想像しかできん W。 ほんまにこういう楽しいニュースで溢れてほしい。アメリカは若い国だから歴史に関して貪欲だと思う。こういう歴史になるものや昔の映画、書籍とか100年くらい前の本が今でも取り寄せられたを本当に大切にしてくれるのでとても嬉しい。もはや何でもレジェンドになる男になりつつある。メキシコ戦で走塁中に投げたヘルメットも寄贈してほしいですね。言葉足らずが生んだ情報型。誰か絶対投げたのが直接博物館まで飛んでって博物館が爆発する MAD 作りそう W。 そうなんだ W、 まあ帽子をというよりあの瞬間の感動と興奮をということなんでしょうけどね。でも確かにアドレナリン出まくりの瞬間だったことはもちろんわかります。それでも超ド級のガッツポーズぐらいは想定していましたけど、まさかグローブと帽子をぶん投げるなんてやっぱり規格外。これいつか日本にもやってくるパターン。有料エリアで笑み。でも相当人来るだろうね。というようにネタの方向で大盛り上がりしていました。いかがでしたか。今回は大谷翔平選手やその他の選手のものがアメリカ野球殿堂博物館に寄贈されたことについてネット上で話題になっていたので紹介しました。あまりにも表題が秀逸すぎてパッと見た時に帽子が本当に博物館まで飛んでいったかと思わせて、閲覧数を増やす狙いは大成功だったと思います。あとこの話題に関してもう一つネタがあり、帽子が大谷翔平選手を投げたという方面でも捉えられている方もいらっしゃいました。確かに大谷投げた帽子となっているので、日本語としてはどちらでも捉えられるのがさらに面白いなと思ってしまいます。やっぱり日本語は難しい言語であると再認識しました。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。